脚本を書くのだけでも相当時間かかった。脚本は本当しんどいですね、うん、もう何回も提出してここダメ出されてみたいな感じなの。まあ本当十何個。あそう、はい、十何個なんてザラですよ。あそう、最初の一本目なんかは27ぐらい書いたんですか。27個ぐらい。あそう、はい、はい、でも27個書いて完璧だと思っても現場に入るとはあ違ったなってなるんですよね、脚本ってね。それ演出力がないからな。え、見たことあるの俺の演出分かるんだよ大体見てると。 どこで分かんのその立ち居振る舞いで。やってみろ芝居、芝居やってみろ俺に見せてみろ俺を納得させる芝居見せてみろ。よーい、はい。本当のことなのか。カット。何のシーンでその前にそのカットとかじゃなくていただきました。いやいただいたんかい違う違う違う、なあもう納得させられてんじゃねえかなあ今の 2,3 秒でそれこそたけしさんはなんて言ってた、その浅草キッド。たけしさんはでもそれこそあの番組で言ってくださったんですけど、あのすごくよくてあのなんかオイラも泣いちゃったよみたいなことを言ってくれてました。でタップのシーンとかすごいねなんて。あそう、はい、えそれ直接会って話したりはしてないの。あたけしさんにも会いました。おタップのシーンすごいって言ってました。タップのシーンすごいな、あれはちゃんとで褒めてくれた。はい、すごい。あれよかったなみたいな。はい、あれすごいな。それ一番嬉しいな、たけしさんに褒められるって。はい、こだわってたんでね。たけしさんがね、タップを割とあのすごくこだわってやり始めたのって、うん、浅草にいた頃以上に、うん、あのもっと後になってからなんですよ。なんか軍団とかと一緒にやってたんでしょ。やり始めた、うん、であの頃浅草にいた頃にじゃあ果たしてあんなにタップを練習していたかっつうと俺は疑わしいと思ってんの。これは全部たけしさんにも聞いてみようと思ってんだけど、あの結局ね太田君の やりたいことっていうのはたけしさんフリークからしたらすごいいいと思う。フリークじゃない、すごい喜ばれると思う。違う違う違う、さすがって思う。フリークは怒ると思います。むしろむしろむしろフリークは俺の言ってること怒ると思います。たけしさん考えを改めた方がいいって言うと思います。考えを改めて、だけど俺はそれでもう一回そんなもんじゃないですよ。たけしまたビートたけしもう一回期間を置いて話し合おう。すごかったわけじゃないですよってことを逆のアプローチで言ってるんですよ。オタクのこと好きだから言ってんの。怖がる必要ないし怖がっちゃってるからなまあだからもし本当にこれが酷評されてたらもうなんかもう芸人やってらんないじゃないかぐらい思ってました。いやだから俺はすごいと思うよ。そこにやっぱほらお前が一番尊敬する人のやっぱたけしさんの浅草キッド、どうしてもやっぱ臆病になるじゃん、これ手つけらんねえなみたいな、はい、それもすごいあったんですけど、うん、でもさ前の今俺話してんだから青天の霹靂、ちょっとごめんね、すぐ終わるからこれあの時からバーうわーもういい頭きちゃうもういやな何よそのたけしさんで僕はもう何にも話しない状態から脚本書き始めたんです。おというのもこの先この未来で絶対浅草キッド誰かが映画化すると思ったんですよね。まあまあそれはあるだろうね、はい、多分たけしさんが死んだ時とかに誰かが目つけてやるんじゃないかと思った時にすっごい悔しかったんですよ。あもうそれ俺がやんないと他の誰かに取られたら俺はもうこれ悔やんでも悔やみきれないと思ってもうまっさらな状態からまず脚本書いたんです。でも僕は本当に なんで取らないのっていうのをずっと言ってるんですけど取らないんですよこの人が。いや取れないんだって。俺が取らないんじゃなくて取れるの。太田光って名前があったら今映画なんか余裕で取れる。だからそれを全然俺もそう思ってたけど全然違ういやでも確かにピーちゃんになこの番組始めてずっと聞いてるけど、はい、やっぱ相当ハードル高いって言うんだよ。いやそれはもうあの話は聞いてるんですよ、うん、いわゆる配給のもうここの一択で絞ってやっててここでダメだったっていうのでもう終わっちゃってるんですよ。終わってないよ本当は。それでいろんなとこ回んなくちゃいけないんです、うん、僕はそうだったんですから。僕はあの浅草キッドの脚本を7年前に書いて全部の配給書いたんです。お前そんな前からもやってた。そうですよ準備して全部の配給断られて最後にネットフリックスを拾ってくれたんです。あそうなのか。そうですそうです、うん、そういうのがないんだよ。もうダメって言ったらああもうダメだってなるじゃん。いやダメだってなってない。その後もずっと書き直して だからそこで一択ででしょ。
他に持ってったか、他に持ってったか。映画としては持ってってないけど、それを小説に直して。なんで小説に直した、なんで小説に直した持ってけ脚本を。いやいやいや、もう小説の方が良くなったから。え、小説の方がもっと肉付けして。でも映画にしたかったんでしょ、その脚本。いやだからそれ映画も。なんでそこで止まるの。え、なんでそこで止まったのなんでそこで止まったのかっつほら、お今もなんで止まってんだって話それを言われると苦しいもんがあるんだけど、それはなんで止まったの。見たいの。いや、見たいの。本当のことを言うと、それはね、あそこはダメだって別のでくださいって言われた、うん、だけど俺の不器用さなんだけど、うん、どうしてもその作品に思い入れが強くて、こだわりがあるのね。これをまずあのなんとか商品にしないと、まあ、進めない。他のものを考えられない。俺はその辺不器用なのよ。でもね、本当に、うん、僕はこれ純粋に、お前が言ってることは分かる。見たい。太田さんって本当にピュアな人だから、ものづくりに関してね、その小説とかも含めて、ね、うんうん、だからこので本当に映画少年から大人になって映画に対する憧れがすごくあるわけじゃないですか。見たいんですよ、うん、見せたいよ俺も。でしかもその時にさっきの変な、じゃあ言っとくけど、これは大事な話、じゃあ言っとくけど、これは大事な話、俺も大事な、じゃあ俺の方が大事、俺の、じゃあじゃんけんぽい、しちゃあっさり譲るのかい俺がその書いたシナリオね、配役の中に劇団一人は入ってた。え、おう、おう、嬉しい、おう、やんねえけどなあ、そうなんだ。だから何の何どんどん、いやそれは言えないけど、言える範囲で、いやだから主人公の取り巻く、俺も主人公じゃないからね、はいはいはい、主人公はいて、それを取り巻く3人いるんですよ、うんうん、その中の1人、うん、めちゃめちゃいい、俺ともう1人とお前、めちゃめちゃいい役じゃないですか。そしたらこうボツですって言われた。まさか俺が原因じゃないですか劇団1人弱いなっつって。でもそのシナリオ2年かけたからね、あのすごく怖がりだし、で映画好きの気持ちもよく分かる人なんですよ、うん、だからその目線を気にしないでねってことをすごく言いたい。いやもちろん全然気にしてないですよ俺は。いや絶対しちゃうの。あ、いや映画好きなんてものは全然気にしないです。太田光って映画分かってるねって映画好きに言われたっていうのは全くないです。あるの。全くないです。それだけはない。今マジであるの。逆ですから俺は大衆に向かってんだ。これはもう俺のポリシーだから、常に大衆に。だから俺の映画なんかめちゃくちゃ大衆に向かってるでしょ。いやだからもっと大衆に向かえるやり方があるんですよ。もっと。お前はひよっただけ。ひよってない。もう迎合して迎合して、でも大切な部分だけは絶対に曲げちゃいけない。大切な部分を曲げたんです。どこ。だからそのビートたけしとは何たるかってこと。あそこを曲げちゃったバカ野郎大切な部分曲がっちゃったバカ野郎